6月12日は土曜日は、はい、何のイベントでしょう。がんを知ろうセミナー。はい、で内容ですけども、はい、今回はいつもの、はい、一方的な講義式のセミナーでなく、はい、ちょっと形式を変えました。おまず第1部といたしまして、映画上映、これはどういった映画でしょうか。これは、まあ、乳がんの治療の一つのハンセプチンという薬をですね開発した先生の物語です。ほう、すごい興味深いですね。問われたことは私はないんですけども、この薬ができたことによってかなり生存率も変わりましたし、私は5年前に乳がんをしたんですけども、その時は、まあ、あまり良くないと言われたタイプの人が、まあ、この薬によって、逆転しまして、とても良い治療成績が上がってます。実はうちの母親今これ使ってます。乳がんなんですけど、で、前回のセミナーの時に見たんですけど、半端なく泣きました。すいません、すごくいい物語です。感謝、感謝です。使うものとしてはその結果の部分しかわからないですよね。その間の苦労とかどんな人たちが関わったっていう内容を知るのに、ね、とてもいい映画だと思います。実は私はまだ見てませんというか見れなかったので。そうですね、はい、で見た後にいろんなことをまた考えていただくという、はい、そうですね、はい、でまあ、今後の臨床とか、ね、治験の方参加される方の、まあ、なんか参考になればいいかなと思っています。はい、何か皆さんできることがあると思います。そうですね、はい、現場を変えるのはやっぱりがん患者も参加しないことには変わらないと思います。はい、はい、これはまあとりあえず映画の、そうですね、はい、まずは見てください。はい、はい、お願いします。お待ちしてます。